だよ。破れてますね。あれ、来ないよ。あれこれはちょっと、これ取りたいと思うんですよ。台風7号で、風吹いてるんで、ちょっと行きたいなって。今から、行ってくるからさ。行きますよ、これ。じゃあ、開いてください。お酒ダメだったな。